こんにちは、宮古寺です。それでは今回の問題です。この動画で空間ベクトルの知識をバチンと押さえていきましょう。こんな問題ですね。四面体 ABCD があって、ここが4なんですね。で、ここが5です。ここが6ですね。まあ向かい合う、こう辺と辺の長さが等しいよっていう面白い四面体ですね。で、括弧1番、ここをベクトル B、ベクトル B、ベクトル D とするときに全部の内積求めてねっていうことですね。で、括弧2番、外接球の中心を O とするときにベクトル AO、BCD で表してねという問題です。ではまず内積をやっていきましょうか。B と C の内積なんですけれども、求め方が2つありますね。すぐにポンと頭に思い浮かべられますか。どうですかね。1つ目は余弦定理ですね。余弦定理やってみましょうか。じゃあ内積っていうのは大きさかけ大きさかけコサインナス角なので、ここのナス角のコサインを求めてあげればいいですね。コサインといえば余弦定理なので、この三角形 ABC で余弦定理を使ってあげると、コサイン A イコール 2×4×5 分の、これの2乗足す、これの2乗マイナス、これの2乗ですね。なので4の2乗足す5の2乗マイナス6の2乗になりますよということです。2×4×5 分の、4×16+5×25−66=36 なので、−20+25で5になりますね。トントンと約分してあげて8分の1になるわけですね。ではコサイン A が分かったので内積が分かりますね。B 内積 C というものは大きさかけ大きさかけコサインナス角なので 4×5×コサイン A というのが8分の1ですね。ということで 4×5×8 分の1で、2分の5になるんですね。これは求め方の1つ目ですね。で、次 C 内積 D を余弦定理以外で求めてねって言われたらどうしますか。はい、ベクトル的な発想ですね。ベクトル CD の大きさが4だよっていうところで発想してあげるといいですね。 CD の大きさが4ですよということで、視点、今回の問題の視点は A ですよね。ベクトル AB をベクトル B で置いてねとか、ベクトル AC をベクトル C で置いてねって言ってるので、今回のこの問題の視点は A で取ってねって問題文が言ってるわけです。数学検定協会さんが言ってるわけですね。今回は視点を A にしてねって言って、ってことで視点を A に変換してあげれば AD-AC が4になりますね。めっちゃ丁寧に書いてますよ。で、 AD っていうのが D、 AC っていうのが C なのでこうなりますね。で、両辺2乗してあげれば内積がポンと出てきますね。はい、展開していきましょう。ベクトル D の大きさの2乗マイナス2倍のベクトル C 内積ベクトル D プラス絶対値ベクトル C の2乗イコール4×16になりますね。で、 D の大きさっていうのがこれですね、6×6=36、マイナス2倍の C 内積でプラスベクトル C の大きさっていうのが5×5=25ですね、イコール16になっているわけですね。ということで、ピョンと移行してあげて右辺と左辺をひっくり返したと思ってあげれば、2倍の C 内積でっていうのが 20+25 で45ですかね。ということで C 内積でっていうのが2分の45になりますよということです。はい、で、同じようにやってあげればベクトル D とベクトル B の内積っていうのも出ますね。OK ですね。まあ予言定理でやってもいいですし、こんな風にベクトルでやってもいいですよということです。これもあらかじめ計算しておきました。2分の27です。もう答えだけで OK なんでね、もうこれでいいでしょ。はい、で、やりたいのは括弧2番なわけですよ。括弧2番、外接する球の中心を O とするときって言ってますね。じゃあ外接する球っていうのを描いてみましょうか。外接する球ですね、ヒューって感じですか。どうですか、美しいですか。ほいほいほいね。円や球が綺麗に描ける人は心が綺麗っていうねことなので、心は綺麗ですかね、歪んでますかね、大丈夫。はい、で、その中心をオートするよって言ってるので、この辺りかな。あ、歪んだ。はい、心が歪んじゃいましたね。まあいいでしょ。はい、もういいですよね。はい、中心をオートしましたよと。じゃあこの時ベクトル AO、 このベクトルっていうのめっちゃ歪んでますね。乱れてる。ベクトル A をベクトル B とベクトル C とベクトル D で表現してねっていう問題ですよ。さあ、どうしましょう。どうしますか、これ。
どうやってベクトル AO をこの3つのベクトルで表現しますか。とりあえず括弧1番で内積を出したってことはこいつらはおそらく使うんですよ、ね、で O って何ですかっていうとこの球の中心なわけですよね。でもう全然分かんないじゃないですか、どこにふよふよしてるのか。なのでこういう未知な時っていうのはとりあえず設定をしてあげましょう。もう分かんねえよと一番こう広い視野で置いてあげましょう。例えば L ベクトル B プラス M ベクトル C プラス N ベクトル D と置いてあげれば一番こう条件が広いですよね。もう どうにでもできるというかこの LMM 次第でこのベクトル A はどうにでも動けますよね、空間内を。じゃあこの LMN3 つ文字があるので3つ条件が必要なわけです。じゃあ O がなぜここにとどまっているかっていうのを考えればいいわけですよね。今この条件だと O っていうのは動き回ってるわけですよ、この空間内ワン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 って。でも本当はここにとどまってるわけですよね。ここにとどまる理由っていうのは中心なんですよね。この中心ってことは A から O の長さがよいしょ、B から O の長さと等しくって、さらに C から O の長さと等しくって、 D から O の長さが等しいんですよね。だから O はここにいるわけですよ。いいですよね。ってことで O をあそこにとどまらさせれるためには、とどまらさせられるためには、とどま、とど、 O がここにとどまるためには AO と BO と CO と DO の長さがパチンと一致しとけばここに止まるじゃないですか。なのでこっからの道筋というのは O をあそこにとどまらさせれた、もうダメですね、心が乱れている、もう一度チャンスをください。 O をあそこにとどまらされる、はい、 AO の大きさとね、 BO の大きさとね、 CO の大きさと、DO の大きさが等しくなればいいですね。 OK ですね。で今回のこの問題の視点っていうのは A で取ってねって検定協会さんが言ってるので、こいつはもう視点が A なので、こいつを視点を A に変換していきましょう。ベクトル AO の大きさっていうのはベクトル AO マイナスベクトル AB の大きさであり、ベクトル AO マイナスベクトル AC の大きさであり、ベクトル AO マイナスベクトル AD の大きさなんですね。で、このまんまじゃにちもさっちもいかないので二乗しましょう。ということで二乗してあげて展開をしてあげますよ。でもうこれ全部書くのめんどくさいのでこっち行きますよ。ここだけちょっと見ましょうね。では、ベクトル AO の絶対値の二乗は絶対値ベクトル AO の二乗マイナス、2倍の AO ベクトル内積 AB ベクトル、プラス絶対値 AB ベクトルの二乗になりますね。でここが消えますね、引き算してあげて。ってことはこれピヨンと移行してあげて2倍の AO ベクトル内積 AB ベクトルっていうのが絶対値 AB ベクトルの2乗になりますね。で AO ベクトルって何ですかっていうと、自分で設定した幅広い取り方 L ベクトル B プラス M ベクトル C プラス N ベクトル D で内積ベクトル AB というのがベクトル B ですね、イクオールベクトル B の2乗になってるわけです。はい、じゃあ分配法則でピャンピャンピャンとかけるイメージを作ってあげて 2L 絶対値ベクトル B の2乗プラス 2M ベクトル B 内積ベクトル C プラス 2N ベクトル D 内積ベクトル B っていうのがベクトル B の絶対値の2乗になってますね。じゃあ代入していきましょう。B の大きさっていうのが4、2乗して4、4、16、プラス 2MB 内積 C っていうのが B 内積 C、B 内、あ、ここにおりましたね、 B 内積 C が2分の5ですね、プラス 2N かけ D 内積 B っていうのが2分の27ですね、2分の27イクオール B の大きさっていうのが4、4、16ですね。はい、ということで 32L たす 5M たす 27N が16っていう式が1本できました。はい、では同じことをここの AO の2乗が AO-AC の2乗だよっていうところで一つ式を作ってあげて、同じように AO の2乗が AO-AD の2乗だよっていうところで式をもう1本作ってあげれば、
LMN っていう3つの未知数に対して式が3本出ますよね。 LMN の式が、じゃあその連立方程式を解いてあげれば L と M と N が値がパンパンパンと出て、それをここにポンポンポンと代入したら、それが求めるベクトル AO になりますよね。ということで、もう道筋が立ったので一気にやっちゃいましょう。ちょっとこっちの方を消してやっちゃいますね。はい、ということでこんな形ですね。まあこんな形ってもうすっ飛ばしてますけど、まあまあ私は一生懸命計算したんでね、ここの間は自分で埋めてみてください。まあもうここまでね、来たらあとは手の運動になってるので、ふんがふんが手動かして、連立方程式を解いたら4分の1 4分の1 4分の1って出て、ベクトル AO がこんな風に求まりますよということです。はい、では、今回の問題がね、単位ベクトル分ぐらいちょっとためになったなっていう人はチャンネル登録お願いします。はい、合格できる。